どうも皆さんこんばんは、NM です。今回は東京グールリインボークの最新情報についてお話ししていこうかなと思います。 V ジャンプ公式チャンネルで公開された情報になります。可憐な女性捜査官登場。スキルで攻撃力と回避率を上げ、強力な多段攻撃で敵を切り刻め、ということで伊兵衛ハイルがついに参戦します。早速スキルの方を見ていきましょう。伊兵衛ハイル無慈悲な死神。スキルいけませんよ、レベル5。1ターンの間自身の回避率を 30% アップする。3ターンの間自身の攻撃力を2倍する。敵単体に攻撃力 1.5 倍の10連ダメージを与えるとのことです。来ましたね、回避率アップ。そして攻撃力2倍かつそれに加えて 1.5 倍バフの10連ダメージ。またまた強力なキャラとなっております。ただですね、 V ジャンプ公式チャンネルで公開された情報と実際に実装された時の、キャラのスキルまたはステータスなどは、変動していることが多いので、まだまだ実装されるまでは進化は分からないよということですね。まあこのキャラを引く目的は一番にイラストの可愛さなんですけどね。ということで入る参戦の速報でした。ではまた次回の実況動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。